また負けちゃった。かっこ悪くても好きだよ、ウリちゃんと戦ってる姿。俺この試合勝ったらチカと結婚しようと思うんですよ。俺勝っちゃっていいですか？恋と友情、憧れと嫉妬、理想と現実、これはもがき続ける挑戦者たちの熱い物語。ブルー。ウリちゃん、なんでボクシングを始めたの？チカが勧めたんじゃん。チカの勧めで俺がボクシング始めて、今度は俺が小川にボクシング勧めて、チカと小川が出会って今があるわけじゃない。後悔してる？後悔してないよ。でもじゃないか。ワン、ツー、スリー。本当青コーナーがお似合いだよな。青コーナー、チャンピオンが赤で挑戦者が青コーナーってことだよ。あなたいつまでも目の出ないことしてて楽しいの？やりたいこと他にないんですよね。小川、絶対勝てよ。熱量と才能は別。どうした？急に頭いて。ボクシング続けるのはちょっと難しいかな。ねえ、俺やめないからね。ウリちゃんからも言ってあげてよ、引退した方がいいって。日本タイトルだよ、俺なんかにとっちゃ夢みたいな話じゃん。毎回負けてる人に平気な顔してアドバイスされても困るんですけど。あんたが試合後じゃなかったらもっと殴ってるから。俺この試合勝ったらチカと結婚しようと思うんですよ。俺勝っちゃっていいですか？俺さ、今までずっとお前が負けること祈ってたよ。大丈夫っす、分かってたんで。全てをかけて挑んでも報われたり報われなかったり。なんか俺、青コーナー見るとウリちゃん思い出すんですよね。もがき続ける挑戦者たちの熱い物語。ブルー。